私は1000年以上人間の世界を守ってきた。今私は弱くなった。孫よ、今お前が役目を続けろ。それはエジプトから始まった。彼たちは宇宙から来て秘密の世界を作った。今時が始まる。他の動物たちが仲間になった。そして彼らは私たちに向かって戦争を始めた。私はもう動物とは戦いができなくなった。行け。世界の運命はお前次第だ。これが動物の世界の地図だ。でも注意しろ。そして平和を築くのに1000年もかかったわ。そして平和が1000年続いたわ。私の時間は終わるの。あなたが一族の伝統を守っていくのよ。でも平和は壊れやすいものよ。注意してね。No animals were harmed in making of this video. Thank you.